ケーブルネット鈴鹿の古市ひなのです。好きな食べ物は冷やしトマトです。ケーブルガールズとして初めての経験になりますが、何事にも全力で取り組んでいきたいと思います。よろしくお願いします。小池田さんとたくさんお話できるように頑張ります。ホップステップケーブルガールズ。